ロジャーバローズが引退してしまいましたね。今日はですね、ただいま、8月6日火曜日、8月6日、広島原爆投下の日です。現在18時44分なんですけど、さっきね、携帯をね、見たらね、ロジャーバローズが引退したっていうのが出ててね、すごいびっくりしたんですよ。凱旋門賞をね、目指して、いるっていう話は聞いてたんで、まあでも屈腱炎にねなってしまって、でまあ全治9ヶ月ぐらい、9ヶ月ぐらい休養しないといけないということで、でまあね、まあ、ダービー馬ですから、ダービー取ってて9ヶ月休んで復帰した後に、またね、そのダービー馬としてのパフォーマンスができるかどうかが難しいということで、まあ引退してしまったんですけどもね。まあ残念ですよね。これもしもダービー取ってなかったらね、復帰してさらにやったと思うし、さらにまたディープインパクトがね、まだ元気にね、種馬としてやっていたら、まだ続いてたと思うんで、まあいろんなことが重なっての引退ということらしいんですけど、まあでも、屈腱炎、まあ怪我ならまあ、しょうがないですよね。まあダービー取ってるんでね。種牡馬選定競争で勝ってる馬がね、この後復帰して、さらに、怪我になる前以上のパフォーマンスができるか怪しいとなったらね、またそこで種牡馬価値を下げることにもなりかねないですから、まあ今引退するっていうのはまあ、仕方のないことなのかなっていう気はしますけど、まあやっぱりね、まあ競馬見てる側からしたら、あのダービーの価値は何なんだって思ってる人やっぱ多いと思うんですよ。ね。本当にね、強かったのか、それともね、まあいろんな展開とかね、枠とかいろんなのに恵まれて、ね、たまたま勝っちゃったっていうだけなのかって、まあいろんな意見があると思うんですけど、まあどれがね、正しいとは、まあ言いませんけど、わかりませんから僕も。それがね、次のレースとかね、今後、わかるかなと思っていたんで、それがね、もう永遠にね、もう闇の中に、真実、闇って言ったらなんか悪いな。真実はね、もうわからないということで、これはもう、イフの話になっちゃったから。もしもの話になっちゃったから。それがちょっとね、まあ残念ですよね。本当に強かったのかどうなのかっていうのが、また次のレースもね、どういう人気になるのかって、今、馬券的にもね、楽しみだったし、となったら、本当にね、まあ残念ですけど、まあでもね、種牡馬にね、ちゃんとなれるということなんでね、まあ、形容先までわかんないですけど、まあね、命はちゃんとあるのでね、まあ、それは、良かったかなと思います。この馬はどういう立ち位置の馬になるんですかね、これから。それがちょっとわからないですね。ダービー勝ってね、そのまますぐ引退しちゃったっていうことなんで、まあ評価は分かれる馬ですよね、これは。本当にもうまぐれ勝ち。まあでもね、まぐれ勝ち。まあ、でもなんかまぐれでダービー勝てるのかなっていう気もするけどね。まあ確かにそのダービーまでの戦績を見たら、やっぱ過去2、30年の中では、まあ一番ね、悪い方には入るんですけど、まあね。いや、本当これからが楽しみだったんで、こいつは何なんだってのが、何なんだのまま終わっちゃったっていうのは非常に残念です。まあでもね、どんぐらい集まるのかとか、いくらの値段がつくのかとかいうのはまだわかんないんですけども、まあでもオーナーサイドからしたらね、この時期に引退させるっていうのがまあ、一番の引き際だったのかなっていう気はしますね。というわけで、まあ、ロジャー・バローズがね、引退したという話をまあ、これから、まあいろんな情報出てくるのかもしれないですけど、まあちょっと残念でしたねという話です。まあとなってくると菊花賞とかはまあまた、なんなら皐月賞の時の構図のまま行くんですかね。なんかロジャー・バローズがいなかったら、多分ね、サートルナーリア、ベロックス、ダノン・キングリーの3強の構図がね、もう史上最強世代みたいな感じでずっと続いてたと思うんですけど、ロジャー・バローズが勝ったことによって、もう混沌としてね、混沌とさせたまま、どっか行ってしまいました。というわけで、まあ、こんぐらいにしておきます。見てくださった皆さん、ありがとうございます。